おはこんにちは、レイトです。もうさ、冬終わるのかなって思ったら、また雪が降ったりしてね。自分の住んでる地域は、今、1度ですね。北海道はそんな感じです。全然冬ですね、まだ。リスナーの住んでる地域は、もう春かな。いかがお過ごしでしょうか。本州の方だったら、何度くらいなんかな。この時期というか、真冬に上半身裸で走ってたなーって僕は思い出すんですよね。おまわりさんこいつです。案件ですよね。全然大丈夫なんですよ。集団で走ってたから、自分一人じゃないんで、みんなで走れば怖くないっていうね。怖いのはその光景を見た人だけど、これは自衛隊の基地の中での話で、訓練でやってたことなんで、市民は見ることないと思うんで、ギリセーフですよね。朝6時ぴったりに起床のラッパが鳴って、バッと起きるんですが、どういうところで隊員は暮らしてたかっていうと、病室みたいな雰囲気の部屋で、ベッドが規則正しく並べられた部屋で、6人か7人で普段過ごしてるんだけど、ほんと病院みたいな作りなんですよ。部屋の扉もないですからね。で、ラッパが鳴ったらバッと起きて、暗がりの中、服バッとすぐ脱いで、走って階段降りて、外に出て、外で整列するんですよ。住んでるところの宿舎っていうんかな。その建物の前にある道路に整列するんですよね。バッと速やかに。一部屋6人7人として複数部屋あるんで、並ぶ時には何十人と並んでるわけですよね。暗がりの中。異様な光景ですよね。でもみんな真剣なんですよ。一人でも遅れたら、連帯責任で上の人に怒られるんですよ。鬼軍曹みたいな人に。連帯責任で腕立て伏せとかさせられるし。かなり気が引き締まった状態なんですよ。気を引き締める以前に、外冬で寒いんで身が引き締まるんですが、そんなね、男たちが白い息を吐きながら、規則正しく並んでる姿は、なんとも言えないですよね。しかも上半身裸だから。そこにいるメンバーっていうか、隊員は、全国から集まってきてるんですよ。もちろん、沖縄からも来てて。で、並んで、点呼取って、一人一人番号が割り振られてるんで、例えば自分が5番だとしたら、前の人が1、2、3、4って来たら、僕が5って言って、次の人が6って言うんですよね。そんな感じで、順に自分の番号を、順々に各隊員が呼び上げていくんですが、でそれで全員揃ってるか確認するんですよ。でそれで一通りそれが終わったら、次は走る前の準備運動をするわけですよ。で冬にね、上半身裸なわけだから、やっぱ顔引きつってる人もいるわけですよ。身をかがめながらね。自分ももちろん寒かったんですが、寒いんだけど、誰よりも寒くないふりしてましたよね。今思えばダサいですね。そのスタンス。で、ふと前の列を見るわけですよ。そうしたらね、プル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 ってね。いや、ってなって。プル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 って。ってなって。いやね、若干身をすくめて、寒そうにして軽く震えてる隊員は何人かいるんですよ。その中で僕の右斜め前、ひときわ、プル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 って、プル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 って、ってなって、って、いや、めちゃくちゃ震えてんじゃんって。しかもめちゃくちゃ縮こまって、立ってるんだけど、前のめりになって、両手を前でクロスして、ぎゅっと自分を抱く感じで、立ちすくんでるんですよ。
それを後ろから見て、うーわってなって、いや、寒いのわかるけど、よっぽどなんだなと思って、この先大丈夫かなって、ちょっと心配しちゃって、見てたんですよ。で、準備運動が終わって走り出したら、全然寒くなくなるんですよね。走ってるときは。でも最初は止まってるときはプラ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 ってなってる感じだったんですけど、走り出したら、スーッとね、プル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 ってスーみたいな。それが収まって走り出したんですよ。で、走り終わってね、各自解散と。朝の訓練終わりみたいな。で、震えてた彼とは別の班だったんですけど、どうやら彼は沖縄出身みたいで、いや、そりゃ寒いわって思って、いや、結構厳しいだろうなって思ったんですよね。やっていけるんかなって。んで、沖縄の彼とは他の班なんで、そんな多くは接触する機会はなかったんですけど、ふと彼を見かけた時にね、他の隊員から原付って呼ばれてて、あ、おしゃれな名前つけてもらったんだと思って、もう大丈夫だと思って、心がほっこりしましたね。うん。自衛隊を辞めて久しく経つんですが、この時期になると思い出しますよね。この時期もね、多分走ってますよ。入隊したばかりの隊員たちは。今はね、自分なんてぬくぬく部屋で過ごしてますから。まだまだ寒いですね。でもリスナーはこの時期思い出すことってありますか？冬や春に思い出すこととか。春はね、卒業とかかな。卒業の時はなんかありそうだよね。うん。ね、心温まるヒューマンドラマとかありそうだよね。まだね、寒い日が続きますが、体を温めて、お体に気をつけて。それでは、おやすみなさい。